こんにちは、あるいはこんばんは。ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。今回は聖魔十二種号イグジステンスポイントランキングをするのよね。漫画勢やアニメ勢の方にとってはネタバレになりますので注意してゆっくりしていってね。まずは聖魔十二種号説明。リムルから10万人の魂を譲り受け、覚醒魔王へと進化した12体の最高幹部のこと。各メンバーはリムルから王の称号を授かっており、テンペスト軍内における実力もトップクラスなのよね。魔王って名乗ると、オクタグラムから何か言われそうだったから、リムルがそれぞれ〇〇王と名付けたぜ。テンペスト軍内における実力トップクラスなのよね。イグジスタンスポイントって何ですか？イグジスタンスポイントは、存在値のことです。まあ、素養や身体能力を数値化した上に、装備している武具の含有エネルギーを加味したものなのよね。戦闘力とは直結しないけど参考になる数値です。スカウターの戦闘力みたいなもんだな。表面的な数値だけで、本当の強さ測れてなかったし。注意、EP は小説16巻のものです。それでは早速ランキングをスタートするのよね。聖魔十二種号、第12位。ゲヘナロード、アダルマン。EP、877333。種族は使用注意聖魔霊、高霊骨。アルティメットギフトは、ネクロノミコン。剣能は、思考加速、万能感知、魔王覇気、栄翔覇気、解析鑑定、神羅万象、精神破壊。聖魔反転、死者支配、もともとあった力に加えて、使用魔法や神聖魔法なども栄翔せずに使えるようになった。死者たちへの支配力と加護が強化されたのよね。アダルマンの軍勢がますます勢力を増したな。次は、聖魔十二種号第11位。ドラブロード、ガビル。EP、1263824。種族は、ドラゴニュート、注意聖魔霊、水霊竜。アルティメットギフト、ムードメーカー。剣能は、思考加速、運命改変、不足操作、空間操作、多重結界。やばいのは運命改変で、1日1度という使用限度はあるものの、格上相手だろうが戦況をひっくり返せる可能性を秘めているのよね。固有能力は、魔力感知、超感覚、ドラゴンスキン、フレームブレス、サンダーブレス。ガビルの武器、ボルテクススピアは、レジェンドだったが、リムルがヒーロカネを使ってゴッツに進化させようとしてたので、伸びしろたっぷりなのよね。ゴッツの主と認められれば、順位もアップするかもだぜ。次は、聖魔十二種号第11位。キメラロード、クマラ。EP、189999。種族は、ナインテール、上位聖魔霊、地霊獣。アルティメットギフト、バハムート。剣能は、思考加速、万能感知、魔王覇気、重力支配、空間支配、多重結界。固有スキル、魔獣支配、重魔合一。ナインヘッドからナインテールに変わったから、なんか弱くなったような気がするぜ。頭から鬼変わったからね、けど強くなったのよ。以前は8体の魔獣を従えていたが、今は頭一つ。つまりは、クマラの石で完全に統率している。今はまだまだ経験不足で、総栄にも負ける。ちなみに総栄の EP は、128162なのよね。まだまだ幼女だし、これからの成長に期待だぜ。次は、聖魔十二種号第9位。バリアロード、ゲルド。EP、2378749。種族は、獅子神、上位聖魔霊、地霊獅子。アルティメットギフト、ベルゼバブ。剣能は、思考加速、魔力感知、魔王覇気、超速再生、捕食、胃袋。隔離、需要、供給、腐食、鉄壁、守護付与、弾薬、空間操作、多重結界、超収穫、全身鎧化。部下たちに守護付与を与えることで、面としての防衛力もある。ゲルドの防具はゴッツとなったことで、ゲルド自身の血肉同然になっている。悪魔たちの衣装と同じようなもので、ゲルドの任意で権限自在。ちなみに魔法は、回復魔法。仲間思いのゲルドらしいぜ。次は、聖魔十二種号第8位。ペインロード、ウルティマ。EP、2668816。種族は、魔人、原初の七柱、デビルロード。アルティメットスキル、サマエル。剣能は、思考加速、万能感知、魔王覇気、時空間操作、多次元結界。弱点カンパ、死毒生成、死滅世界、殺すことに特化したような剣能なのよね。魔法は、暗黒魔法、元素魔法。やばいのは死毒生成だ。これと弱点カンパを組み合わせることで、敵を殺すのに最適な毒を生み出せる。だが、それよりも気になるのが死滅世界ね。リムルの無慈悲なるものの超強化版という感じ。本当に殺すことに特化してるぜ。次は、聖魔十二種号第7位。キラーロード、デスタロッサ。EP、333124。種族は、魔人、原初の七柱、デビルロード。アルティメットスキル、ベリアル。剣能は、思考加速、万能感知、魔王覇気、時空間操作、多次元結界。神羅万象生命支配死後世界。死後世界ってどんだけなんだよ。戦闘力は原初たちの間でもディアブロと並んで危険視されていたなど折り紙付きで、特に精密な魔力操作や戦闘の技量に長けている。これによって自身の10倍のエネルギー量を持つ恐るべき相手とも、互角に渡り合うことが可能なのよね。格上のやつでも戦えるってすげえな。
次は、セイマ12種号第6位、スターロード、ランガ。EP434084。種族は、神童、上位セイマレイ、風霊狼。アルティメットスキル、ハスプール。剣能は、思考加速、万能感知、魔王覇気、天候支配、温風支配。空間支配多重結界天候すらも支配する超能力なのね。魔法は、風霊魔法。これだけ強くなると、ゴブタの変身は、また暴走しちゃいそうだな。そしたら、またミリムと地獄の特訓ね。次は、セイマ12種号第5位、ミストロード、ゼギオン。EP498 万8856。種族は、小神、上位セイマレイ、水霊中。アルティメットスキル、メフィスト。剣能は、思考加速、万能感知、魔王覇気、水雷支配、時空間操作。多次元結界神羅万象精神支配幻想世界。長所を伸ばすスキルを得る者が多い中、ゼギオンは短所を潰すスキルを獲得している。そしてそれをうまく運用し、技として活用する。幻想世界は自分に有利な状況を作り出せる。何でもありだな。次は、セイマ12種号第4位、ウォーロード、シオン。EP429140 プラス新合力丸108万合計530万9140。種族は、刀身、上位セイマレイ、刀霊器。ユニークスキル、砂漠物。剣能は、確定結果最適行動。リムルを殺しうる危険性があると判断されたため、アルティメットスキルの獲得は見送られている。なるほど、シオンはやっぱり規格外だぜ。どんなアルティメットスキルを獲得するのか楽しみね。次は、セイマ12種号第3位、フレアロード、ベニマル。EP439万7778グレン114万合計553万7778。種族は、鬼神、上位セイマレイ炎霊器。アルティメットスキル、アマテラス。剣能は、思考加速、万能感知、魔王覇気、意思統制、高熱支配、空間支配、多重結界。ベニマルはスムーズに進化できなかったが、その進化に必要な条件をあっという間にクリアして、無事進化したのよね。やるときはやる男だぜ。次は、セイマ12種号第2位。デモンロード、ディアブロ。EP666 万6666。種族は、魔人原初の7柱、デビルロード。アルティメットスキル、アザゼル。剣能は、思考加速、万能感知、魔王覇気、時空間操作、多次元結界。神羅万象懲罰支配魅了支配誘惑世界。もともと所持していた落とす者の強化版にあたり、精神支配はもちろん可能。さらに常時発動の多重結界や、誘惑世界でエネルギーを再利用もできる万能な能力です。エネルギー再利用可能って、EP 関係ないんじゃない？次は、セイマ12種号第1位、メナスロード、カレラ。EP713351 プラス黄金1337万合計、1038万3351。種族は、魔人、原初の7柱、デビルロード。アルティメットスキル、アバドン。剣能は、思考加速、万能感知、魔王覇気、時空間操作、多次元結界、限界突破、次元破断。世界系はないものの攻撃力に特化している。特に次元破断とか、ディストーションフィールドを貫通して敵を滅ぼせる剣能なのよね。ゼギオンにも勝てるかもだぜ。以上がエグジスタンスポイントランキングだったのよね。悪魔三人娘は、ゼギオンに進化する前は勝てていなかったようなので、どうなるか楽しみね。ゼギオンも進化したから、やっぱり勝てないんじゃないのか？だったら、テンペスト最強幹部は、ベニマルかディアブロかゼギオンね。ちなみに、リムルテンペストのエグジスタンスポイントは、868万1123プラス、ユーマ島228万合計、1096万1123。ギリギリ彼らを上回ったのよね。狩猟の面目役所だぜ。最後まで見ていただきありがとうございました。これからも〇〇相関図や〇〇紹介などをたくさん作っていきますので、チャンネル登録と高評価とコメントよろしくお願いします。また見てね。バイバイ。